なんとかなる。なあ、ミート流し打ちホームラン。なんでそこで珍プレー出るんだよ。いやー、フェンス高くても入ってる。はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ドラミです。オールS100チャレンジやっていきたいなと思います。わがま財団、わがままゆ、このマネージャーをね、使っていきたいなと思います。どうもコンドルです。そして来てくれる大好物滝本。ありがてー。太平楽めった打ちいける。4回戦アンドロメダでやべた神高コンボもあるよっていう感じ。ちょっとこれは太平楽来てほしいっすね。来なかったら 1,2 回戦で何かしらコンボです。うわっ、帝王。1回戦メカニクス、2回戦帝王でも良くなったなこれ。よし、これ2回戦帝王来たら熱いよ。武田と千賀コンボも狙えるし、東堂真昼先駆け青葉コンボもワンチャンありません。ではスタジオを覗いてみましょう。おっしゃ、技術20点追加、助かった。ブリッジはいつも精神ポイントもらえるんだけど、今回運よく技術ポイントでした。そして大豪月&社長コンボで、いやしゅ、いやつかんだと。運が良すぎだろう。ありがとうございます。うわー、とうとうまひるが折れ。東堂まひると先駆けコンボが確定しました。マジか、帝王と大豪月は揃えることできるか。神ルート、至れり尽くせりルート。ただミッションは、うえい、はあ、見たい、どうしても見たくなってきました。確率2分の1でいつけダブルスコア。今回は2分の1、アウトコースの難しいボールを流し打ち、外角流し打ちヒットミッション引けました。ありがとうございます。外角を待つんです。これは、いや流し打ちに入んないかな、足りないですね。早めに流し打たないと。うえい、ストライク、ストライク、外角あんま来ない。警報分かっているのか。第3球投げた。いやー、これ分かってんな。次が4球目。どう？うー、惜しい。風頑張れ。惜しい。これは？これはどう？外角無理やり流しった。よし、大クリア、ありがとう。ああ、よかった。とりあえずもう肩の鬼が降りました。肩の荷降りたホームラン、ありがとうございます。この現在の獲得経験値って何を使ってるんですか？エクセル使ってますね。エクセルに計算式を入力してヒットの数とか入力して表示してます。ミート、パワー、走力、肩、守備のコツ、これでパワーのコツが合計レベル4です。強っ。このイベントで金徳ヒートアップ、さらにさよなら男のコツレベル4が手に入ります。台風、これはもう台風レジェンドですね。コンボ4つ確定してるんで、レジェンズいきます。まあ、とりあえずヒット5本、助かる。外角流し打ちを必死でやったのに忘れられるわがままね。いやほんまごめんて。一瞬わがま財団だったら精神的一周持ちの群堂さん手に入るなみたいな、ファースト群堂さん手に入るなって夢を見ました。イチローさんシングルヒットはもうしゃあない。イチローさんにヒット打たれるのはもうしょうがない。最低でも6割は打たれてる、半分以上打たれてます。ガチで半分以上打たれてる。さあ次の球、なあ、ナイピー、インコースギリギリの折り辺を初球で打ちに行く。半端ないってたくさん。よーし、まず美濃さん OK。 でもこの際三振に OK。よし、あー、コーナーノーアウトランナー1、2塁抑えた。イチローさん2塁ストップ。変化球ポイントがね、変化球打ち取りでかなり稼ぎました。イチロー、よっしゃ、ナイスヒット。あのイチローさんエリア51、ポロリもあるよ。変化球打ち取り1個と盗塁1個、経験点的にはいい感じ。あ、イチローさん送球取れる、珍しい。でここは犠牲フライでさらに敏将ゲット、あとヒット1本、追加であと2点取れれば経験点超えると思う。どう、ダメリかな。秀樹松井送球それる、ナイス。
4点差。ミッションクリア。これ投球操作だけど、野球打ちがつらい。はい、3失点、3点差。はい、4失点、0点差。ビッグボス、ボール球ヒットでこの結果かよ。つらいよ。これでスリーアウト。体を背けた、引っ掛けた。ピッチャーこれは守備範囲内、アウト。これでスリーアウト。さあ、いやもういちいち怖いんだよ。さあ初球見送ってボール、カウントは絶対進塁打打ちたい。第2球投げた、ストライク。いや今度はどうです、はい、打った。ねえ、風向きがバックネットの前でフォーク全然落ちてこないね。相手ランナーそのまま一塁二塁です。さあ先駆け、厳しい目落ち着いて敵を見据えます。なんとか食らいついてほしい。8回裏のあの盗塁がとにならないようにしてほしい。危ねえ。勝つんです。さあワンアウト満塁となりました。さあヘビ島が打席で来てきた。よし、はあ危ねえ、ナイスヘビ。さよなら、ドロップカーブでさよならだ。ありがとうございます。めちゃくちゃ緊張した終盤。オール491ポイントずつ、ボス戦よりも経験点多い。一旦 B 賞、 B 賞50ポイント、経験点ドボドボや。いや本当に経験点すごかった。でコンボ3つ目、わが間と蛇島コンボ。これでヒートアップのコツが重ねがけです。で4回戦どこだ。お、最強大学、筋力かなりもらえますね。ここさっき B 賞選んどいてよかった。ここは筋力重視で。初球内野安打、丸プルヒ。そしてパワーヒノシを持ち込み。なんというアイテムなんでしょうか。こちらの大学一応名前は存じ上げていますわ。よし、いやーでも3奪三振ちょっと怖いっすね。ただノーマル以上はもらえるコンボイベントとかアイテムとかは一緒です。捜査来てくれた。何としても得点を上げたい9回です。8番バッターが打席に入ります。ユキのしっかりとリードを守りたい。投球操作が3回から飛んでしまった。ここは勝負を避け、若間誰のレベル上げ避けようかな。投げました。もうそれだけはなく右上の経験点がゼロになります。内角高め、見送ってストライク。外れたボール。さあ次は何で来るか。うー、あと奪三振1個。9回の表が。さあここから苦しい局面を迎えております。失点したら投球操作終了。失点する前に奪三振取らなきゃいけない。これはよろしくない展開。きつい。あっとこれはインフィールドフライです。最強大学、どうやらここは内打席に出るようです。バッターは岡田。いやー怖わこれ。打ちました。ファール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 。ファール。投球これから3球目。スライダーはストライク。いやそういうの振ってほしい。外れた。パワフェスチャレンジャーズ、ピンチの場面。ワンアウトランナー1塁。ファウル。投げました。スラン。ヒットを出しません。ボール。さあフルカウント。よし、これで3点差。ホームラン狙いに行きますね。さよなら男、違くん言っとく。第2球投げた。ストレートはストライク。もう併殺消えてる。顔はいけません。第4球を決まった。よし、それでは皆さん、うわー代打大成功。さようなら、スリーランホームラン、ありがとうございます。これでミッションだけじゃなくて選手獲得条件3人獲得もクリアです。乗り越えた。ホール344点ずつ、経験点うめえ。コンボ4つ目、東堂真宙&先駆けコンボいきましたね。帝王かつ大豪月社長威圧感ルートのコンボ4つ。金徳切り込み隊長と意外性のコツレベル2、ありがとうございます。いやなんとかなるよ。決勝戦前でほぼオールエースは化けない。まだこの後アラン戦とボス戦から経験点もらえます。やっぱ台風レジェンドが強かった。
して野球ちゃん守備範囲狭まナイスナイスナイス紫ベクトツーベースうわストレート打ち取り3回できてたらもうここで得点するところだった。ツーベースで筋力技術精神稼げてる。臨床もいい感じです。臨床も超えてるね。なんとかなる。なあミート長ち打ちホームランなんでそこに珍プレー出るんだよ。嘘だろ清本。噂にかがわぬ驚異のスイングを見せました。ミート流し打ちホームラン、しかもギリギリじゃなくて圧倒的。なんそれ。いやーフェンス高くても入ってる。あー来た、あぶれ。絶対ストレート系打ち取り。よし外角重い球ナイス。ミッションクリアです。よかった。9回の表操作来なかったらゲームオーバーでした。いやー大豪傑様強い。あー乗り越えだ。めっちゃ怖かった。清本のホームランで終わったかと思った。オール394点ずつ5期クリアしてるんで、いつもよりも経験点10ポイントずつ多いです。かける5試合、まあ、50点ずつ多かったっすね。二刀流だって経験値足りんのか。いやめちゃくちゃ強いよ。で我が町はボス戦、最後の試合はイースケ発動しないんで経験値が1倍になります。まあもうここはなごみちゃんでいっか。筋力敏捷 1.2 倍、精神も 1.2 倍。4番パワーヒー圧巻195 99 95 100 100。この時点で星が728、強え。なるべく変化球一人いく。変化球一人で技術ポイントを稼いでいく。面白い。次は捉えるぞ。そのため先発はエレキ君。命中精度が低いな。アメージング。アメージング。インスピレーションを。圧巻発動、相手のスタミナ消費量プラス15。主人公頑張れ。粘って粘ってツーベース。ど真ん中。アイシー。二投を確実にですね。オッケーです。うわ、ナイスです。ここ出塁することで打撃操作継続。ありがて。レブのスタミナ減り方が3年間使ったスイッチの充電の減り方。もうバッテリーが消耗してるよ。いや威圧感えぐいね。スタミナ消費量プラス15。威圧感の前の打者も相手のスタミナ消費量プラス10。いやこれきついか。うんきつかった。今度こそないな。いやツーベース熱すぎ。点取ろう。この時点で172ポイント171ポイント。敏将が298。敏将に至ってあと1点。5回裏でレイブかい。ナイス。え誰だ。ガジェット落合強心地。左投手へのパワーヒー圧巻。頑張れ落合。ナイス落合威圧感。レイブをぶっ壊していく。筋力超えました。技術あと1点。8得点7点差。清本が主人公ホームラン打ってる。ナイス主人公4打数4安打盗塁4。いやもう大活躍やないか主人公。しかし主人公は4打数4安打。左投手へパワーヒー威圧感。いやー主人公5打数5安打強い。
衝撃に備えよう。よし完璧だ。無限大だ。息子からホームラン打つなし。ビッグバーン喜んでる。打たれたならそこ変われでやんぜ。ピッチャーやべえ秋尾。友沢の肘がもう限界だったか。うおー、シングルで止めろ。ナイスシングル。守備が上。やべくん投げれねえ。デッドボール。フォアボールぐらいなら、フォアボールでランナー出すぐらいならデッドボールでいくでやんす。ナイスアウト。そして捕殺ゲームセット。ミート打ちの闇が出てる相手、それはクソって言うわ。うわー、センターライナー捕殺ゲームセット。いやー、ということで全試合全経験点マックスありがとうございました。ネタにも程があるこれ。レイヴンさんの両脇に大豪傑様と社長さん控えてるんだけど。いやもうこの絵面がえげつない。はい、ということで、オール S100 星881オール S100 くん作成完了しました。いやもう何が良かったかって、威圧感取れたこと、そして帝王でミートのコツ、パワーのコツ、レベル4までいきました。積極盗塁、積極守備、変化球中心。でも変化球は持ってなく、コントロールは3です。いやーめっちゃ楽しかった。珍プレイめちゃくちゃ起きた。またよかったらパワーナンバーダウンロード、そして高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。